皆さんこんにちは。はい、裏の話です。災害対策110番って意味かもしれない。本当に今問題です。多分この放送が流れてる頃分かりませんよ。これはね、正直言ってこちらの火曜日に撮ってるので、72時間後に日本人殺害という予告が入ったのはもちろんもちろんですね。これが流れてる頃はもうおそらく多分生きてないでしょう。というのも含めてね、我々がまず予言のように語ります。だからこれが流れてるんだから予言じゃないのかな、分かんないけど。ということで、僕は今ね、中東とかイスラム国、イスラムのね方の周辺に対するその渡航についてのいろんな話をね、本当に言いたい、言ってて、ちなみにあそこもダメだよ、俺たちが言ってどうしようもない、アデンタンクのあるイエメン、あそこも大変なんだ。大統領官邸選挙とかね、大変ですけど、そんなわけでね、やっぱり危険情報が世界中いっぱいですから、それも踏まえて日本でちょっと考えてもらおうということを言ってみたいと思います。平和すぎる日本、ちょっと真剣に考えましょうということで、これはそうだな、裏困った時よりも災害対策110番かな、分かんない。それでは行きましょう、よろしくどうぞ。ね、でね、言っちゃダメでしょ、あのね、まず分かりやすいことってのは、同じ人でありながら全くモラルから宗教からいろんなものは違いすぎるんですよ。だから常識というのは我々が持ってる常識で、イスラムの常識が違う。でイスラムって世界中の3分の1はイスラムなんだよ、まあ3分の1っていうか10億人は完全なイスラムなんだ。怖いね、10億人っていうのは中国全土がイスラムみたいなもんでしょ。もっと言うと人口的に言うと、そう、まあ中国も相当イスラムだけど、中国の6億人から8億人は共産党じゃない。だからはっきり言って話が通じないのが、まあ、世界の人口の何分の1にいるかってことを考えなきゃいけないんだよね。で、もっと言いたいのはね、日本人ってのは本当に平和主義で、日本はそういうこと関係ないからって言うけど、今回要求をされたのは、わかりませんよ、これ払って解放されてるかもしれないけど、俺たちが取っているこの火曜日だっけ、今日ね、火曜日の時点では72時間以内に2億ドル、だいたい230から40億円のお金を払って、ね、解放なんてありえないよね。ありえない。というか誰が彼らを助けたいと思う、願うの。だからもっと言うと、安倍首相はね、何としても、ね、奪還を目指して言ってるけど、日本が例えば まして230とか40億払っちゃったするんじゃない、2億ドル、そうしたら世界的にパッシングすごいよ。そうだよね、イスラムに金を出した、イスラムの論理は、イスラムの論理としてはね、イスラム国を倒すために集まった十字軍に金渡したら、日本はもう重大な罪であると。だから俺はね、こういうのが、まあ、今後も起こると思うんだよ、日本人が行けばね、で日本人でイスラム国に参加してる人もいる。なんで参加するの、なんで。だから別にイスラム教徒になったっていいけど、なんでその、まあ、ならないでほしいね。まあ本当ね、だから俺そう考えちゃうと、日本のいろんなことを考えたときに、宗教が自由だからってイスラム国になりますっていうこと自体が、あれするんだったら、オウム真理教だってさ、いいじゃねえかになるし、オウムとイスラム国どっちがまともだったことか。オウムのが平和でしょ。全然平和だよ。全然平和。ただ単純に公明党がオウムを異常に嫌ってるから、ああいうふうな仕打ちを受けてるわけでしょ。だからまあ、それはね、あれにしても、じゃあね、日本人の、まあ、それでお金をどうのこうで首切る映像がまた、切る瞬間まで YouTube に載せられるでしょ。だろうね。だどう考えたらいいかって、安倍さんはとっととさ、国民投票やって、払うべきか払わないべきか日本に聞いたらいいじゃん。本当はね。それで、払うべきじゃないってのが多かったら、それでほっときゃいいし。だって、言ったら悪いんだよ、絶対。そうだよね、言っちゃダメだよね。だからね、そういうことを考えたときに、その昔に俺が、そうだな、イエメンに行ったとき、ちょうどピースボートだったね。あれだってさ、無理なんだよ。テロ支援国でテロ国なんだから。じゃあ、なんでピースボートだけ入れてるかって、お金持ってってるからね。わかる？だから彼らは日本に望んでるものとお金を持ってってるだけで。ただ一つ言えば、アメリカにやられた国として、アメリカの属国になってるっていう考え方のもので手心加えてくれてるわけでしょ。そうだね。ところが日本のさ、そのものってのは、もともとからすごい力もある裕福な国だってことも分かってるから、だから結局は今はアメリカと組んで、イスラム国を討伐してると。で、安倍さんとか日本人の首相ね、首相はそうじゃなくて、難民のためにお金払ってるって言うんだよ。イスラムの。だけど、理由関係ないじゃん。金欲しいんだから。まあね、戦うためのね、で彼らは彼らでイスラム教ってのをキリスト教が認めないのは当然だし、中央アフリカでは今度キリスト教のテロ集団がイスラムと戦ってるし、だから宗教っていうもの自体の良し悪しは別だけど、宗教には戦争がつきものであることを認めなきゃいけない ね。やっぱりみんなそれぞれ自分正しいと思ってるからね、だって高野山比叡山みんなそうじゃん、信長と戦ったって何だってあんなの当たり前で、やっぱりもともとお坊さんとかそういうものだってさ、学徒とか言って、結局学徒ってあの学徒じゃないけどね、ワインの。結局戦争とか戦うことを目的にやってるわけだ。
ね、少林寺拳法だってもともと少林寺 あのスーザン少林寺は戦うための人たちが集まってるわけだし、うん、でその中で日本人が考えてる平和って何かってことをもっと考えるべきなんだよね。そうね、うん、やっぱり平和にするために外敵から守らなきゃいけないことを分かんないといけない、うん、だよね。やっぱさ、スズメバチが家の近所に巣作ったらどうするか。そうそうそう、命の尊厳、スズメバチかわいそうはないし、話し合ってもね、スズメバチじゃ話し合いできない。だから我々はね、例えばアフリカのジャングルなんか行くときに絶対銃持つでしょ、うんね、でも動物なんかまだいい方だよ、ね、やっぱりあの危険を感じたら人間に寄ってこないけど、そうだね、だけど当たり前にやってきて人質にして金を取るか首を切るかしか知らないしない人種がいるわけでしょ、うん、そんなのが世界中の3分の1近いところの思想知識にいるわけでしょ、うん、そうしたらさ、やっぱり我々はもっと真剣に考えなきゃいけないんじゃないかなと思うんだよな、うんうん、だから俺もっと言うのはさ、日本がとか中国がとか韓国だって言ってるのがまだ意識は違うけど近いと思うよ、うん、認め合うことができる部分があるんだけど、うん、やっぱりあのイスラムテロってのはこれ無理なんだな、どうやったって、あの、ね、うん、動物が違う動物だから、違う動物だね、うん、本当に違うから、うん、だからどうしたらその民族関係なくその宗教的なものを統一できるかってことで、中国が一番困ってるそこで、うん、中国なんかみんなほらね、どんなこと言ったって中国共産党にしたいんだけど、うん、だからそれでほら台湾とかそういうとこもさ、あの、まあ、香港とかもあの共産党以外の政治家作らないとか言って大暴動になっちゃったりなんかしてるわけだから、うん、でもその主義主張が俺たちが言うようなね、自由とか民主主義って言葉がある意味だと一部の考え方、一部の富裕層ってのお金を持ってる国たちが自由、うん、民主主義っていうわけよ、うん、お金のない国にとって自由も民主主義もクソもないから ね、 なるね、うん、だからそこはねちゃんと本当理解していかないとやっぱり今の世の中やばいでしょ、うんうん、だから当たり前のことだけどやっぱり綺麗事で人道支援とかいろいろ言うね、エボラ出血熱も含めて何もそうだけど、うん、言っててもそれは悪いことではないかもしれないけど、ある意味ではとんでもなく悪いことに変わるってことを分かってこなきゃいけないな、うん、危険と背中合わせだよね、うん、そう、うん、だからその危険がいつでもやってくることを考えてね、うん、我々はどうするかって考えなきゃいけないんじゃないかな、うんうん、怖いよね。そうね、まあ僕らは安全なアメリカにいるけどアメリカだって危険なんだし銃社会だしね、うん、でも日本だって陰では危険な社会だよ ね、 そうだね、うん、やっぱりそれを考えた時にさ、もっと我々がねもっと考えないと、今回のこの日本人がまた殺されるでしょ、テロで。そう、行っちゃったからしょうがないよ、ね、うん、分かんないよ、これも殺されてるかもしれないし助け出されてるかもしれないよ、この、うん、だけど分かりやすいこと言うのはそういう地域に絶対行かない、うんうん、なんで行っちゃったんだろうね。いやだから一つは知って、日本の商船とかそういうのは自分で軍事会社作ったんだよ、うん、うん、一人はね、それで軍事会社を作ったんで、それで守ると、要するに日本からの船をそのためのうちやるために、うん、なんだろうな、イスラムを研究しに行ったらしいんだよ、うん、でもう一人は通訳だって、うん、ジャーナリストは、うん、だけどさ、しょうがないね、それは自業自得だよね。自業自得だと思う、うん、しょうがないと思う、うん、そこの土地の文化とかそういう価値観とかを知ってから行かないと、うん、やっぱり観光で、うん、観光に行ってやっぱ被害あっちゃう人も、うん、そこの地理をちゃんとね、だからもう俺たちなんかさ、だって渡航禁止令じゃないけど自粛とか言ってエジプトだって言ってないわけじゃないよ、うん、エジプトだってどこも行かないんだよ、うん、やっぱりイスラムは無理なんだよ。ヨルダンは結構安全な国だけどね、それでもイスラムは違うから、うんうん、ちょっと機嫌損ねたら大変だよ、うん、ね、例えばイスラムのもコーランとかそういうのの悪口絶対言っちゃいけないわけですさ、うん、自由な思想はないの、全部そのイスラムの中の一心のアラしかない、アラをね、うん、ちゃんと立てまつらないと。そうだから、そこら辺のところでキリスト教もそうでしょ、クリスチャンはすごく戒律厳しいし、うん、うん、やっぱり考えた時に宗教ってものが入ると、日本みたいに八百万の神なんて言ってらんねえからね。確かに日本は靖国神社に、ね、うん、お賽銭投げればそれは済むかもしれないけど、うん、せいで靖国神社嫌いって言ってる中国人韓国人は別だけどね、うんうん、私なんか最近靖国神社のネクタイピンだからね、ネクタイピンもね、そう、菊の御門のネクタイピン、うん、でお食事行っても菊の御門の、ね、俺の焼き肉、カレンダーのね1月に出てた、まあ皆さんね、今回のものをどう考えていただくか、これは困った時なのか、まあ、裏のね、あれなんか110番か知らないけど、うん、ただ言えてることってのは、日本人は本当に日本という国に守られてると思って。これ憲法9条じゃないんだよ。憲法9条なんか本当に何も役立ってないけど、
だけどそうじゃ日本という強い意志の国に守られてる。本当だね、パスポートは強い、うん、そうだからそれを考えた時に日本人がそれにあぐらをかいてるから、うん、日本人は世界中でいいターゲットになって笑い者だってことだな、うん、これは分かってくんないとな、はい、はい、ということで取り留めなくやりました。本当はどうなってるか分かりませんけど、はい、でも皆さん気をつけてください。同じような、ことが二度とないようにということで、今回これ終わりたいと思いますね、はい、また来週どんな話になるか分かりませんがまたここでお会いしましょう。はい、さようならです。どうもありがとう。はい、どうも。この番組はあなたの街のエンターテインメント、ウィザードインがお送りしました。